本人投手として初めて吉井がターナーフィールド。リーグチャンピオンシップシリーズ第1戦、過去4回サイヤング賞を取っているグレッグ・マダックス。変化球、おっと高めだ。ジェラルド・ウィリアムス、アトランタ先制。うわー、素晴らしいピッチングです。2球続けました。うっと、ランナー飛び出しているスクイズ失敗。トップバッターですよね。たったの5球でマダックス投球を終えました。右から入る、抜けました。勝ち越し、バスターズ君ないですよね。おっと、さすがマダックス。フェアです。一塁、試合終了。最後マウンドにいたのはロッカーでした。はい、2点差ですからね。決してメッツの方が一方的に抑えたわけじゃないんですけどね。